市と同じく国際空港があり、台湾の空の玄関口でもあります。この桃園という市の名前と桃の花の園は音も意味も似ており、美しい楽園、桃源郷を意味しております。この作品は桃の花と緑の葉を組み合わせ、国と国民の豊かな暮らし、平和、繁栄の幸せな状況を象徴し、また成田市の皆様方の平和と幸せを願うものでもあります。どうぞお楽しみください。
かがでしたでしょうか。見ているだけで笑顔になり、幸せな気分になりますよね。